なんか豚料理美味しそうなの大丈夫じゃないですか。かわいいね。しかも店内すごいおしゃれじゃないですか。なんか絵がねありますね。おしゃれ。あ、なんかでもこれイタリアっぽい感じですね。あ、しかも本当におしゃれ。なんかゆっくりくつれですね。ねえ。なんかあんまり明るすぎなくて。じゃあ行きますか。いきなりなんか、さっき豚の人形がありましたけど、ね、黄金の豚丼っていうのがあったんですよ。黄金で偉いってなりますね。なんかちょっとこれ、向きだって気になっちゃいますね。そうですね、こんな風に黄金なのか。うん、いろいろありますね、スイーツもあるし。うん、ちょっと酒まで飲んじゃうからね。どうします、豚丼売ってみましょうか。いっちゃいましょうか。これちょっと注文しましょう。うん、あ、すいません。あ、おいしそう。ほうれん草乗ってるじゃん。失礼します。いいね。お、ありがとうございます。こちら小皿。ハーフなのに、ハーフなのになんかフルって感じがしますね。そうですね。うん。いいね。ほうれん草大好きなんですよ。黄金の豚丼です。黄金の豚丼です。どんな風に黄金なのか確かめたいと思います。ね、はい。はい、ということで今日はですね、こちらターミナルプラザさんの中にある小町ダイニング、なんとも和風のいい名前のですねお店に来ております。はい、ということで来ましたよ、ついに。はい、美味しそうですね。これ名前がすごいんですよね。そうですね。なんとですね、黄金の豚丼。黄金、これもうどんな風に黄金なのか確かめずにいられなくなりまして、ついつい頼んでしまったんですけれども、ということで、これどの辺が黄金なんですか。はい、自家製のタレなんですけど、こちらを最後にかけ仕上げにかけた時に、はい、のお肉が照って見えるので、それがまるで金のような感じなので、はい、黄金という名前で。いいですね、はい、確かに照ってます。光ってます。うん、素晴らしい。そうですね、皆さんこれはですね、イタリア産です。イタリア産。はい、では早速食してみたいと思いますけれども、はい、はい、じゃあ召し上げましょうか。はい、はい、うまい。トレビアンですね。ありがとうございます。トレビアンじゃない。ブラッチェだ。イタリア語ですね。マジで。美味しい。ちょっと国間違えちゃいましたけど、本当に美味しいです。もういただいていいですかね。そう、これね、肉厚があってね。うん。うん。味もね、濃厚な感じでですね、なんかいろんな、テイストがすごく効いてる感じがして、なんかですね、ニンニクをね、こだわって使ってるということで。はい。はい、そういう感じします。美味しいです。ありがとうございます。はい、ご飯もご飯と一緒に食べるとなおさら美味しいですね。そうなんです、そうするべきだったんです。僕はね、どんなのに肉だけ食べちゃったっていうね、なんてことしちゃったんだっていう感じですけどね。はい、でも、はい、とっても肉の味美味しいです。なんかね、それであれなんですよね、とっても歯ごたえがあってね、はい、いい感じです。はい、でですね、この、黄金の豚丼なんですけれども、もう一つね、食べ方は、はい、そうらしいですね。はい、なんとですね、これは和も和なですね、わさびが、つけられるということで、ぜひお願いします。お待たせしました、失礼します。はい、ありがとうございます。したね、早速つけちゃいますか。どうぞ、先に。はい、いいですね、和とイタリアのコラボということでですね、はい、ちょっとつけすぎな感じもしないでもないですけど、いってみましょうか。はい、今度こそご飯と一緒に行きたいと思います。いますね。わさびっていうと僕ですね、刺身のイメージがね、刺身かそばかみたいなイメージがあるんですけども、このですね、イタリアの豚肉にもしっかり合ってますね。はい、美味しいです。じゃあ僕もいただいていいですか。はい、僕わさびね、そんなに得意じゃないんですよ。おなんですが、はい、ちょっとつけてどうかっていうのを確かめてみたいと思います。
お肉のタレがちょっと甘めなので、それとマッチしてすごくいい感じですね。おー、ね、はい、あんまりツンとこないですね。そうですね、確かに、ね、うん、なんか食べやすい感じです ね、うん、ちょうどですね、いいコラボ具合で、はい、舌に優しい感じでした。はい、はい、ということで今日はですね、小町ダイニングさんでですね、あのイタリア産の豚肉のね、あの黄金の豚丼、いただきましたけども、こんな感じで美味しかったですね。美味しかったですね、わさびも、はい、バイバイ。